ドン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 キホーテボリューム満点激安ジャングルだドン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 キホーテ何でも揃って便利なお店ドンキホーテはいこれが税理士 YouTuber のタクマン今日ですね9月16日朝の6時37分になります。気温は27度ということで今日もベスト尽くしましょう。はい今日のですねこれからテーマは大自然の法則ということでお届けしたいと思います。先日ですね悪魔を出し抜けというか ナポレオンヒルのですね本の一つをちょっと紹介しましたけども、その中で大自然の法則というものを取り上げてありましたのでそれを見ていきたいんですけども、大自然の法則これ本の中ではなんとかリズムっていう感じで紹介されていましたがね、ちょっと名前の方を忘れちゃったんですけど、ヒプノティックリズムですね。ヒプノティックリズムという感じで紹介されていまして、これどういうことかというと、もう要約するとですね、習慣ヒプノティックリズムもうざっくりと大まかに言うと習慣のことを言っているんですけど、その大前提としてこの大自然の法則がどういうことかっていうと、一番わかりやすい例で言えば、春夏秋冬みたいな感じで春夏秋冬こう自然はこう循環していきますよね。それと同じようにこの大自然の法則に従ってヒプノティックリズム習慣の法則もずっとぐるぐる循環するという、そういったことを言っているんですけど、悪い習慣これを続けてしまうとどうなってしまうのか、もう大自然の法則のようにこの習慣も悪い習慣がずっとぐるぐると渦のように渦巻いて繰り返されると。例えば酒、タバコ、ジャンクフードとかですね、こういうものをずっと摂取したり、それはずっとその習慣は永遠と繰り返され続けると。で逆に悪い習慣じゃなくていい習慣をですね、これらを排除した生活をしたりすると、その循環はずっといい循環で繰り返され続けると。世間的に言われるいい習慣ですね。世間的に、実際のところは分かりませんけど、この何かを変えようとですね思うのであれば、この習慣を変えることはもう必須のことでありますので、いい循環の習慣を作ると、これをぐるぐる回していけばそのいい習慣で全てが埋まっていきますので、この大自然の法則に沿ってですね、このヒプノティックリズム習慣も取り入れてうまく活用していけば、とんでもないですね成果が出せると。この前 98% 流されると書きましたけど、残りの 2% 側に入れるようなものを作れるんじゃないかなというふうに思います。ということで今日の孤独なテーマ、大自然の法則でした。ラストワンの集中できないです。
はい、今日もコツを高っていきましょう。よっしゃ。